で、その稲川の駅からちょっと離れ、ちょっと行ったところに昔、カレー店あったんですよね。誰か覚えてるかな？東稲沢店。あったな、めっちゃちっちゃいカレー店。すごい角度。で、JR の、こちょうど駅の近くで、あの、貨物があるんですよね。貨物のヤードがあるんで、結構見応えがあるんですけど。で、ここが右折専用レーンに、あ、左折専用レーンにしれっと変わるんでね、ここ怖いですよね。で、ちゃんと越えて、皆様の街中に入って、こっちだとあれか、あの、山彦とか、あ、山彦の、本店が確かこっちの方にあったよね、昔。うん。で、東北直、これはない、あの、こういうところがあるんで、ん？名古屋分離台はもうちょい先か。あー、懐かしいにゃーと、あ、でもいい。この道ずとんといて、最悪西尾張中央道にぶち当たったら、あるもんね。確実に。補給できるところ、24時間スタンド、でっかい、エネオスのスタンドがあるんで。最悪そこでいい。市役所の、ちょっと行ったところね。ちょっとだけ、この宮古の辺りで働いてたこともありますからね。結構いろんなところで働いてるのも、まあ、天気の多いところ、会社に結構当たること多かったですからね。で、そうすると。だからなんかいろんなところに行ってるから、結構ふっかるイメージもあるみたいですけど、なんていうか、なんか仕事で単にそういったちょっと転勤、はい、さらにそっちの方に転勤とかっていう無茶ぶりがしやすいんでしょうねっていうだけだと思います。で、言われたら、はいよー、はいよーって言って、まあ、東海3県だったらね、住所だけピンと教えてもらって、たら、だいたい行きますからね。で、前が名鉄か。定期的に走らんと一番忘れてっちゃいますからね。怖いね。まくりや。家系なんだ。で、ここが、引っ込んでるところね。ああ、そりゃ、招き猫、ここも長いね。これ、ぐい、こっちは、今度ぐいっと下がってね。これで、名鉄を作りますよ、という。かなりのことですよね。で、ぐいっと、ぐっと先に分離台だったっけ、あれ？あ、ライオンね。この辺りライオン多いよね。格安さ、床屋さん。いわゆる、ローテーションで、トントントンって、隣の席に、はい、わかりました。次、隣の席行ってください。隣の席で、じゃーっとジャンプアップ、はい、そのまま、ブローの方に回ってください。みたいな感じで、ぽわーってさせてっていう感じの、流れ作業の、自分がベルトコンベヤーの上に乗ったような感じでね、ポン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 っていく感じの、タイプの、格安店ですね。ここはライライテだろ。
奥行ったところにあれか平和堂があったあるところか。でその先にパールシティなのフィールド。オッケー。やっぱね定期的な人やってか。あれこんなところローソンあったっけ。あダメだやっぱね定期的にアップデートしないといけないわ地図。あの Google マップと違ってねやっぱね。いやあの自分で Google アースにならないとダメですね。ストリートビュー更新してないな最近。自分の頭の中のストリートビュー、あーこれは良くないです。フィットイジ増えてんな。あれここが分離台だ。この曲がってた先のところがここだ。曲がったら名古屋分離大学。あだから山彦そこだ。生成館山彦もね、桑名にもね、できて、よく話題にしてますけど。山彦の本店だよね。これが本店のはず。もう閉まる時間から11、あ、まだ開いてんだ。大学生の需要が多いから、ちょっと遅くまで開けてるのかもしれませんね。特命もある。そういえばうちの親父は謎のこだわりがあって特命は絶対対馬の特命しか使わないですよね。わざわざ対馬まで食いに来ますからね。うん不思議ですね。あったー出光で入れよう。158になるよ。 OK ありゃりゃりゃよいしょ。そういやさっきなんかカードが選んだけど大丈夫だな。よいしょ見てよう給油だ。トマトあんた。しゃ、これで西尾里中央道だ。うん。西尾駅はどれ？金から帰っていいや。もう国一でいいよこの時間なら。疲れた。まあ、ちなみにその先に一本行ったところの100県道121号線とかってなってるところから行くとちょっとショートカットにはなるんですけど、もういいや。あんまり途中コンビニが多少あるぐらいですからね。あっちはこっちの方のがいざとなったら何かしらありますからね。あでもこの時間空いてるところだと少ないかな。西尾中央道は、あ、でもトラックのあれがあるから、コンビニとかの数も多いですしね。